はい、1086回始めます。5月7日日曜日です。今日はね、明日休みなんで私、明日っていうか今日5月7日休みなんでね、ゆっくりできるんで、ゆっくり喋ってるんですけど、なんか、うまく喋れないですね、今日は。ニュースポストセブンね、から、まあ変な若い男の人というか女の人というか、そういう話です。私は令和の朝原翔子、父親は暴力団幹部とか言ってね、逮捕された山本容疑者、25歳。この人、読めないな、この感じ。深いに雪って感じ。で、これは女なのかな？もう分かんないですね、25歳。うん、男か女か、名前見た感じ、深い雪って書く名前なんでね、女っぽいんだけど、男みたいな、女みたいな。どっちなんでしょう。ツイッターに、船橋駅構内にサリンを撒き散らすと、ばらまきますと書き込んだとして、千葉県船橋市内の自称無職、山本容疑者25歳が、偽計業務妨害で逮捕されましたと。船橋市民全員皆殺しとかね、ヘズマ流を超えるとかね、過激な発言をしていたということ。いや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 、変な人いますね。まあ、山本容疑者は4月30日午前11時25分ごろ、ツイッターに本日13時ちょうどに、船橋駅構内にサリンをばらまきますと、私は令和の朝原翔子ですと投稿。さらに、警察の皆さん、ぜひ全力で警備に当たってくださいねと。もしこれでも動かないようであれば、私は警察を 無価値な存在だと全国に発信しますと。まあ警察は明らかにね、挑発するような発言してたということで、すぐね、投稿後にユーザーから批判相次ぎ、ツイッターをツイートを削除したが逮捕に至ったということですね。なんとこの山本容疑者、4月の船橋市議会議員選挙に無所属で立候補したが、73人中72位で落選していると。得票数316票。まあいろいろね、コロナのワクチンがどうのこうの、コロナの対策は全てダメと、あと自動喫煙なくすとか、そういう公約してたみたいですね。まあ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 、市議会議員に立候補してみたり、ツイッターで過激な発言してみたり、であとね、他のユーザーとネット上で、口論になってた時には、まあ、相手を脅すというかね、まあ、せいぜい背後に気をつけろとか、簡単に終わらせてやるからとか、そういう発言してたとか、ね、ホームから突き落としたって、車でお前に突っ込んだって何でもいいんだぜとかね、こんなむちゃくちゃな発言してたと。ただ、この人を知る、なんかこの人仕事はなんかアルバイトとかやってた経験あるみたいですけど、アルバイトで一緒だった人物は、山本容疑者は商品の点検するな、計算業ね、商品点検とかの計算業を勤めていましたが、勤務態度は真面目でしたと、仕事も淡々とこなしていましたと。腰も低くて、働く理由は女性ホルモンの注射などに使うと言ってましたということで、ヤクザの子供なんて言っていた記憶もないと、いうことね。ネット上ではなんか人格変わったような、自分はヤクザの息子だとか言ってたみたいですね。で、この何、ホルモン注射とか言ってるんですけど、この人おそらく男なんですよね。男なんですけど、まあ生物学的に言ったら、なんかいわゆるトランスジェンダーみたいな感じなんですかね。これがね、厄介みたいですね。厄介っていうか、今回このね、とんでもない偽計業務妨害、船橋駅にサリンばらまくぞとか言ってた、まあこれ自体とんでもない話だし、そんでいて市議会議員選挙に立候補してみたりね、私は朝原翔子だ、令和の朝原翔子だ言ってみたり、まあちょっと変な人かなと思ったところに、プラスアルファでトランスジェンダーということで、体は男性、心は女性みたいなね、ツイッター上で言ってたみたいですね。
で実際ホルモン注射、まあ、女性ホルモンなんでしょうけど、打ってたりしてみたり でこのね、今回問題になってるのがこのトランスジェンダーのことで、今回女性としてなんかマスコミとかでメディアに扱われてるみたいですね。うん、これがね、本当に難しいですね。うん、報じる側の都合もあるのでしょうが、そもそもわざわざね、犯罪者の性別を報道する理由があるのでしょうかみたいなことね、書いてるとこもあると。うん、まあ、本人がね、トランスジェンダーであることを公表しており、本人の了解を得ずに、どうのこうのってね、書いてありますけど、このね、トランスジェンダーね、報道するときね、男性として扱うのか女性として扱うのかっていうのは難しいですよね。うん、このトランスジェンダーの話はね、私はね、まだ日本ではね、そんなにね、大騒ぎする必要ないと思うんですよ。うん、別に今のね、状況でトランスジェンダーの方々がね、差別されてるとかね、生活に大きく支障が出てるとかね、そんな風には私は思えないですけどね。まだちょっと早いんじゃないかと。うん、もうちょっとゆっくり議論して深めて、社会的な合意形成を得てから、立法化するなりした方がいいと思います。まあとにかくこの山本容疑者ですか、この人変な人ですね。もう一番はね、私もね、警察のこと、まあ、不祥事とかね、このチャンネルでずいぶん扱ってますけども、かといって私別に警察組織嫌いなわけじゃなくてね、例えばね、一連の今年に入ってから手荒な手口のね、特殊詐欺ね、強盗みたいなのが相次ぎましたね、関東中心に全国で。うん、それ躍起になってね、警察組織撲滅に今動いてますよ。例のルフィグループ、うん、フィリピンでね、活動してたっていうルフィグループもね、日本に送還してっていうのあるし、あとカンボジア拠点にしてたグループもね、日本に送還してっていうのありますし、あと、まあ、日本国内のそういったグループ、まあ、出し子とかね、受け子とかそういった人たち、摘発続いてますし、一時期みたいにね、日本無法地帯じゃねえかみたいなね、感じはなくなってきましたよね、警察の頑張りで。うん、それもあるし、ね、やっぱり警察こうやってね、頑張ってもらってるし、あと他に、うん、これからサミットありますね、広島で。そこでもね、やっぱりね、頑張ってほしいですよ。警備ね、安倍首相の件もあったし、現首相のね、岸田首相の件もあるしね、テロね、うん、無事にサミットをこなしてもらいたいなっていうね、警察の警備しっかりしてもらいたいなっていうのもあるし、警察ね、不祥事なんか、まあ、私も言ってますけど、ここでかなり批判したりしてますけど、そもそもね、なくちゃならない組織だしね、しっかりしてもらわなきゃいけない組織なんでね、頑張ってほしい。その警察に向かってですよ、警察の皆さんみたいなね、ぜひ全力で警備に当たってくださいねみたいなね、もしこれで、うん、動かないようであれば、私は警察昔の存在だと全国に発信しますってね、こんな投稿ね、この山本容疑者にされたんで、放っておいたんであれば、これはね、警察のメンツもあるつもりなんで、速攻逮捕してますよね、これね、山本容疑者。警察怒りますよ。さすがに怒っていいところですよ、これ。警察。よかったんじゃないですか、速攻逮捕で。これね、ほんと舐め切ってるから、この人。舐めすぎだろっていうぐらい舐め切ってますよね、山本容疑者。ほんとに。はい。ということでした。無事逮捕というね、こういうね、まあ、売名行為みたいなのね、私も喋りたくないんですけど、まあ、一つね、ちょっとあんまりにも舐め切ってるっていうのがあったのと、あとトランスジェンダーがちょっと絡んでたっていうんでね、ちょっと今回取り上げてみました。はい、1986回、変な人、山本容疑者、無事逮捕されてよかったよかったと。警察もね、警察もね、こんなバカにするもんじゃないですよ。はい、ということです。はい、ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。失礼します。